次の、チャプターに行きたいと思います。このね、またチャットで、答えてもらったらいいと思うんですけど、皆さんね、もしやるとして、販売先は決まってますかってちょっと聞いてみるので、チャットでお答えください。例えばね、風のようになったら、こう委託、一番わかりやすいのが JA ですね。JA に委託販売する。それが、直売。風のように店舗直売所とここそうなんですけど、店舗を持ってそこで自社で販売するっていうパターン。それから通販ですね。オンラインショップで販売する。で、もう一つ、インショップですね。ファーマーズマーケットとか、イオンとかの中にある生産者の持ち寄って販売するコーナーですね。そういうところで、考えられているのが、あんまりまだ取り組まれてなかったらあれかもわかんないですけど、直売インショップですね。なるほどなるほど。で、風農園は、どれもあるんです。委託が一番少ないんですけど、今は委託です。風農園の場合だと、これ品質単価で見たときに、品質がいいもの、当然単価もついてくるんですけど、それを自社の直売所と、もしくは通販。この通販には、ふるさと納税とかも入れてですけどね。で、委託、これ品質が風なめ、例えばこれイチゴですから、小さいイチゴですね。直売所ではこのサイズまでって決めて、それ以下のサイズ。単純にその B 品だとかそういうのじゃなくて、粒が小さいところを委託なりインショップで、売ってるわけなんですけど、ちょっとね、一つ一つメリットデメリットっていうのが、自分がやってきたのもあるので、ちょっと、順番に見ていきたいと思うんですけど、まず直売ですね。こうやって、直売所、自分とこの直売所で売るときに、メリットデメリット、ちょっと並べてみたんですけど、メリット、まず直売所の一番いいところは当然単価ですよね。これとはいえこれ品質ありきなので、どんなもの作っても高く売れるのかというのはまた違う問題ですよ。なるほど、インターネット。順番いくと、高い単価が当然設定できるというのと、販売の手数料が当然いりません。で、商品の説明ができますよね。そこにスタッフがいるわけですから、そこも大きいことで。あと、企画ですね。選別包装も自分の思ったものでできる。あとはギフトの対応ができるんですね。このギフトの対応はすごく重要だと思ってて、これが、客単価を変えるポイントになりますから。あとは逆にデメリットとしては人件費が当然ごめんなさい。店番を当然必要となってきますから、その人件費がいったり、店舗の維持費、それから包材も古銭ってね、例えばうちだったら風の園だけでその段ボールを作ったりしますから、そのコストがなかなかかかる。在庫を持たないとダメ。っていうのがある。あと、当然ながら売上の保証がないので、売れ残る可能性は当然持ってるし、あと、このクレームが直撃っていうのは、良くも悪くもあって、直でフィードバックもらえるっていうふうに捉えられればいいんですけど、ダメな、なんていうかな、言ったら、悪い話はこうやって人伝いに伝わっていきますから、そうじゃないことでも、そういった、それが売り上げに、響いてきたりっていうのもあるので、直売したらこういうメリット、デメリットかなと思ってます。で、ごめんなさい。この通販ですね。通販の場合、メリットとして、大きいのは、予約販売というのが大きいですね。店
その直売とはまだ違う。あらかじめ注文がもらえるってすごく大きい。あとは、直売所だったらこの近くの人がメインになるんですけど、当然全国から、アクセスがもらえるんです。逆にデメリットとして認知してもらうためのコストがかかりますよね。今すごいコロナ以降特にですけど、さらに、オンラインの中での販売っていうのはなかなか難しくなってると思うので、競合が増えてね。で、もともと大きいところがあるわけですから。で、ね、そういう大きい参加に入ろうと思うと、やっぱり手数料もかかってきますから、こういうデメリットもある。あと、悪い評価のコメントもね、思いっきり書かれるので、風邪なんか書かれましたけどね、詐欺ということが書かれたんですけど、いろんな人がいるので、そのデメリットあるかなと思ってます。で、次、委託ですね。例えば J 等に委託した時のメリットというのはもう1点だと思ってますね。全量買い取りですね。よっぽどのもん以外は、全部買ってくれた。これは一番に市場そうですね。ところが、当然市場相場通りなので、往々にして安いということですね。それと、J なり市場の手数料と、あと、統一規格を守らないとダメだっていう。それに加えて、あと、規格外ですね。そこにも出せないようなものの販売というのを自分たちで考えないとダメだっていうデメリットもあるんですけど、いかんせんもう作ったそこで全量買ってくれっていうのはすごく大きいし、販売に割くリソースがものすごく少なく、人件費等がね。これは大きいと思ってますけどね。で、最後にインショップですね。で、もう皆さんも売られてる方も いてるようなので、メリットとしては価格自由、いくらでもつけられるっていうと、あと、スーパー等、もしくは大きな飲食だと、幅広い客層のお客さんが来るので、それがメリットになるだろうと。それとアンテナショップが、これはちょっと後ほどお話したいと思うんですけど、デメリットとしては、手数料が高いですね。ビッグ数が高いですよね。平均した 20%、風の円がいってるところは大体これぐらいですね。あと、インショップのデメリットとして、その納品のコストです。納品にそれ、行く時間もあるし、並べる時間がだから何箇所も持ってしまうと、それだけで平気で半日とか、過ぎてしまうので、その、スタッフの数が十分いるならいいかもわかんないですけど、自分で作って自分で仕分け調整して納品までやってるとなかなか他のことできなくなるんじゃないかなと思ったりします。あともう一つ、これも後で触れたいなと思ってるんですけど、デフレ傾向だと。後ほど言いますけど、ちょっと物が集中すると当たり前ですけど安くなる。それを打開策をなかなかみんな持ってないので、こういう傾向あるよってことです。で、ここが大事かなって僕は思う。今から喋ることが大事だと思うのは、これ誰に届けるのっていうことだと思うんです。というと、顧客の定義。どんなお客さんに、自分の作った作品を届けたいのか。それは、すごくいいものをいい値段で買ってくれる顧客に対してなのか、それともあんまり良くない B 品 C 品をとにかく安い値段で買いたいって思ってる人に届けるのかとかいうね、ここがなかなかできない。出たとこ勝負で、どんなお客さんにもハマるよっていう、なかなか難しいなと僕は思っています。なので、まず、この問題がありますね。例えば、風で言うと、いちごにしたって、スイカにして、質でいくのか、量でいくのか。風の絵は質でいこうと思ってるんですけど、それってね、前回あんまり詳しく技術的なこと言わなかったのは、それで作り方も考え方も変わってしまうので、あんまり触れなかったんですけど、
とかく自分はどういうお客さんに届けたいのかっていうことをはっきりイメージされた方がいいと思います。ここでこうやって作る技術とかも変わってくると思いますから、なのでちょっと皆さんに聞いてみたいんですけど、顧客ターゲットって言ったらちょっと少し、やらしいですけど、決まってるんですかっていうですね。無農薬でなんかやりたいって書かれた方はもうそれはもう決まってますよね。無農薬がいいっていうお客さんに届けるわけですから、そういう感じですね。だから僕はもう有機とか無農薬とっていうのは売り方の一つだと思ってるので、おのずとそうやって顧客も決まるので、伊賀でも何軒もその無農薬であったりとかありますから、あんまりまだそこまでイメージがあれですね、まだ決まってない。で、なぜそこまで考えるのか、多分やる前って売れたらいいとかそれぐらいしかイメージしてないと思うんですよね。とかく作れたやつが全部売れてしまえばいい。なるほどなるほど。いろいろイメージされてますね。だからそこ大事なんで、風の絵もとにかく売りたいでお金をあげたいってね、最初そんな考えれないですよね。こういうお客さんに届けとか余裕もないし、どんだけのものが作れるかもわからない中で、けどやっぱりさっきの3段2000万に憧れた話じゃないですけど、やりかけたらやっぱり少しでもお金をあげたいっていう気持ちに間違いなくなりますから、その中でやっぱりはっきりと顧客の定義っていうのができてないと、例えばこれどういうことを言ってるかというと、風の湯の、目的名詞なんていうのは、例えば、風の湯はすごくいい、今ははっきり言えますけど、大きなどこにもない大きな、土で作ったイチゴを販売したいのに、言ったら、B 品 C 品以下のジャム用のイチゴのお客さんもですね、もう需要があったらそれに応えようと思って一生懸命だったわけですね。そうすると挙句の果てにはジャム用のイチゴを取るために収穫に人を使ったりとかですね、すると他のことに手が回らなくなって、肝心のことが後回しになっちゃってとか、そういう感じですね。その事例はたくさんありすぎて、例えばそういう感じです。だから顧客なるほどの定義っていうのはすごく大事なんですよね。でもっと言うと、あくまで今日小さい農業のセミナーですから、一番いいのはいいものを安くと当然なんですけど、これは僕は大きい農業の人に任しときゃいいと思ってるんです。で、僕はこう考えてます。小さい農業でやろうと思った時に、いかに付加価値をつけて高単価で販売するか、ここが大事だと思う。なのでさっきほど少し言った、ストーリーを売る、物語を売るだとか、体験を売るだとか、一点物のアートですね、風のようにしか作れないものを売る、そういうのを付け加えて高単価で販売するべきじゃないかなと思ってます。あまり皆さんやられてないから、これ風のような例えば単価の事例ですよね。高い順ですけど、いちご、今一番風のようが高いいちごというのは1粒で1000円のものですね。で、トマトでいうと普通に販売してる、飲食等で販売してる値段というのが1キロ1250円。ね、これスイカっていうのはこれ小玉スイカです。大玉なんてこんな安いと思うんですけど、小玉スイカで、今シーズン販売開始して1500円。いちごの1粒1000円を皆さんどう捉えるかわからないですけど、僕の肌感ではこれでも全然足りないですよね。理由を言ってるとまた長くなるんですけど、もっともっと狙える。だから皆さんが多分、例えばいちごだとこれ1つ1000円でだいたいキロ1万円ぐらいの計算なんですけど、
大体キロ1000円平均ですね。委託販売だとね。風の絵だと大体、直売所で、3000円ぐらい、平均3000円ぐらいの単価で売ってるんですけど、そうやっていろんな、付加価値をつけて、価格をね、考えるべきだと僕は思ってます。当たり前ですけど、大きい規模であると、機械もそうですけど、避けるコストも大きくなって省力化できてきますから、小さいのでなかなかそれが難しいんですよね。なので、例えばこういう、ふうに分けた品質と価格、ちょうどいいとされるのは多分これだと思うんですけど、僕の場合だと、僕の場合で風の絵の場合だとここ狙いに行くんですよね。これは多分割合としてこれは少ないと思います。ここはごめんなさい、絵が悪いんですけど、ここが多分一番多い。でこれも少ない。これだから安くて B 品とか C 品でいいっていう。これはもうすごくニッチなものですよね。例えば、無農薬とかそういうものだと思います。これも少ない。需要としてはね。需要が一番あるのはここだと思うし、動くと思うんですけど、あえてここを自分たちは狙いに行くんじゃない。僕は小さいのがここだと思ってます。ここかここだと思ってますね。で、ここから、もう少し、踏み込んでいきたいんですけど、その販売していく、直売するとかなった時に、僕は、ファンの存在というのがすごく大きい。風の絵も11年ぐらい、直売、書をずっと続けてますけど、本当に、ファンの数っていうのはすごく大事になってくると。それは、直売所じゃなくて、それはインショップにおいてもそうだし、ここで言う顧客っていうのは、商品に対してつくお客さん。で、ファンっていうのは、例えば風の園のファンですよね。だから皆さんの、農園の名前の元につくファン、っていうですね。で、先ほどから僕、顧客の定義って言ってましたけど、どういう人に届けるのかって考えましたと。これはあくまでこっち目線なんですよね。作った側、生産者側の目線でしかどういう人に届けるのかじゃなくて、どういう人にどうしたら応援されるかって考える。どうしたらファンが増えるかっていうのは、どうしたら、例えば風の絵が応援してもらえるかっていうことを考えるってことが、これが相手目線が持ってるってことなので、もっと言うと、自分の、販売所、そうですね。だから、自分の取り分ばかり考えてないかっていうのは、ブースの価格がついてないってことですよね。100円の価値もないのに、200円つけたりだとか、そういうめちゃくちゃなことをしてないかとか、そういったことも踏まえてですけど、あと、ここは我慢して、選別で、A、B はっきりさせた方がいいのに、ぶっ込んでいいように、いい単価で売り抜けようとか、これが目先の利益ですよね。ここで、ちゃんと A 品、B 品を分けて、単価も分けてやればいいのにとか、そういうことですね。あとはいつも、このセミナーで言ってることですけど、理念ですね。が見え隠れするか。あとはキャラクターが一貫してるか。だからそれは、どういう姿勢で、見せるかっていう話なんですけど、こういうことが、大事に僕はなってくると思ってるとかなります、正直。僕もお店もして、直売所もしてるし、飲食とかにも顔出してますけど。で、そんなこんなで、そのファンっていう考え方すごく大事だなと思ってるんですけど、そこで、風農園ですね、去年、前シーズンに、いちごのシーズンにですね、少し、小さな実験をしてみたんですね。いちごオーナー制度っていうことをやってみたんですね。何かっていうと、予約購買型のクラウドファンディング。
今でこそちょっとこれコロナのあとね、クラウドファンディングっていうのが聞くなった。それまでとあんまり言ってなかったんですよね。だからそこで、この風の湯の顧客に対して言うときすごく説明が難しかったんですけど、まあそんな中でも150名、から、支援してもらった。で、まあその、支援してもらう、例えば、例えば3000円支援してもらって、まあ3000円は政策に充てるんですけど、でそのリターンとして3000分の1を返すと、単純に、でそこにまた付加価値をつける、付加価値というか別のサービスを提供するっていうのでやってみたんですけど、で、そもそも、日本一のいちごを作りに行くぞっていう、そのための支援をしてくださいっていう。で、これ、いちごロジーっていうブランドをスタートさせたんですけど、まあ、結果ね、失敗したんですよね。失敗したって、もう、リターン、返礼する返す大きいいちごが足りなくなっちゃったっていう、そういう意味で失敗したんですけど、まあ、ただこうやって中でいろんなことが見えてくるんですよね。本当のファンっていうのが見える。だから、クラウドファンで支援してくれたから全員ファンじゃないんですけど、まあ、その中でどんな人が、応援してくれるのかなとか、こういう人を大事にすればいいのかなとかいうのがすごく見えたんです。だから、なので、このを生かして追加の販売にもつなげていったんですよね。スイカのまず売り方として、このいちごオーナーさんにね、DM を送って案内したんですよね。ここで何が演出か、まあ後で言うんですけど、でそれはそうするんですけど、とにかくスイカとかイチゴとかじゃなくて、風のようなファン、皆さんが農園やられるその農園のファンを作るっていうことがすっごく大事で、販売を考えるときに、本当に考えた方がいいことだと思ってます。なんかなしに売れたらいい、今日売れたからいいやじゃなくて、もう一回言いますけど、誰に届けるのかとか、ファンの存在とかをもっと考えた方がいいと思いますね。だからそのために今までの一番最初の質問ぐらい飛びますけど、やってきたことっていうのは全然関係ある、活かせると思います。で少しだけちょっとインショップについて触れ直したいんですけど、おそらくね、小さい農業やるときにここは多分欠かせない売り場なのかな、売り場っていうか販売のポイントになるのかなと思うんですけど、大体これごめんなさい、これ半分こう左と右で考え方が違うっていうか見方が違うんですけど、多いのは多分左側、こっちの、インショップ、まあどこでも J でもどこでもいいんですけど、中にいいかな。で、多分この中で、お客さんっていうのは、そのトマトの中でトマトを見て選ぶっていう感じなんですけど、僕はこういう風なイメージをした方がいいんじゃないかなと思ってます。その、まあ言ったら、各農園の、まあ、アンテナショップがそこにある。なので、山田農園なのか、清水農園なのか、風農園なのか、それ、清水農園のイチゴなのか、山田農園のトマトなのか、風農園のスイカなのか。そういう誰っていう風にならないかな。このトマトのうちのどれじゃなくて、この清水農園のイチゴだから買おうとか、山田農園のトマトだから買おうとか、そういう風にならないとダメかなと。でもそれが多分、分かりやすいファンのイメージだと僕は思うんですよね。もう山田農園のトマトのファン、清水農園のイチゴのファン、こういうのを作って、そういうふうに考える。そこを狙う。そのお客さんを、ファンを喜ばせるっていうか、そういう思考にならないと、とにかくできたやつを並べに行って売れればいいとか思ってたらいつまでも、そうやって横並びになった時に売れないと思うんですよね。だからファンを作った方が強いよっていう、たかがインショップだけど、この考え方の持ち合わせるだけで全然変わってくると思ってて、ズバリここが僕は肝になる販売、いろんな農家がひしめき合ってる中でも、
一歩抜きにできる、抜きに出れる思考だと僕は思ってますので、ぜひ参考にしてもらいたいなと思います。で、そこでもう一つ挙げると、売り場、e ショップ側もそうだし、お客さんもそうだし、生産者みんなどうしたら、全員がうまく散歩よしになるのかっていうイメージできてる人があんまりいないんじゃないかなと思って。それはそこのさっきの話もあるんですけど、自分のことばっかり考えてる。デフレになるのはそこなんです。例えば白菜に物が集中したってなった時に、みんな自分のだけ売れればいいと思って値段を下げちゃうんですよね。そこからガガガッとデフレが起こる。価格が安くなる。当然同じものが寄るんだから当然そうなるのは、自然なことなんですけど、そうじゃなくて、いい競争、もっといい白菜を作ろうとか、少し時期を変えて白菜を出せばいいんだなとか、そうやって考えれないと辛いよねっていう話なので、この4つはね、いつもたかが飲食って言いながら、考えておく必要があると思ってます。なので、誰にね届けるのか考えてみるのも大事ですよっていう